シールドを一番上まで上げていただくと下にレバーが出てきます。このレバーを後ろに押していただくと外れます。でサイドプレートは少し曲げていただくとここ隙間ができますので、そこから引っ張っていただくと取れます。でこの爪2つでついてます。取り付ける際はここのギアプレートが後ろまで下がっていることを確認して、小さい爪大きい爪がここに入ります。小さい爪大きい爪合わせたら押していただければ、このレバーが前にいてロックされますので取り付けができます。取り付けたら必ず動作確認はしてください。そして最後にサイドプレートをここに合わせて押してもらえれば、完了です。